偉大なる闇よ。少しの間、じっとしていてもらうぞ。お前たちの力が。なあ、陛下には、でも驚いた。彼女らは、それじゃボーゼルは光の、剣に眠る。イヤ・ハースト、クワーク、ウブグラム・アイン、アル・ハジム。魔剣の封印。なんだと。闇の王子と呼ばれるこの私が、本気で帝国に仕えると。お呼びでしょうか。ソニアよ。はボーゼル様。ボーゼルからアルハ。そうだよ。総員に次ぐ。私たち。そうとも。そう慌さすがだな。ソニア。そうか。兄弟同士ですまねよし、みんな。仕方ないね。俺の邪魔を陶器舞い吹雪け。剣となれ。かの者の剣となる。
でかの者の剣となれ。これからは我が家荒ぶる陶器よ舞い吹雪。人間な人間よ灼熱の炎すべてを飲み込み。人間ごとき我が敵を討て。力がみなぎってくる。陶器舞い吹け。
陛下のカリスマに我が灼熱の炎で全てを飲み込め。帝国の部を大陸に示さねばならん。己